上手に聞けたね。はい、アンタンサシーをお送りさせていただきます。
どうもありがとうございます。はい、ゆるずみアップをお楽しみいただきました。はい、それでは
のことをアルファって言うんですよ。なのでね、あのハープじゃないんですかこの楽器ってすごく聞かれます。昨日もねこちらで演奏してたんですが聞かれました。今日も聞かれたかな。ハープなんですよ。ハープでもアルファっていう種類なんですってねお話しさせてもらってます。爪を少し伸ばして弾くんですよ。よかったらね、見えます今更って今何ページ目ね、今何てなくてもちょっとありがとうございますまたね、あの爪やらあと楽器を近くで見てみたい、あと触ってみたいな、ちょっとなんか弾いてみたいなっていうね、あの大人の方もお子様もね、終わった後にぜひぜひ聞いてもらったら触れますのでね、来てください。それで、ビンナブランコの話でしたよね。そうでしたね。話が脱線しちゃった。あのね、このビーノブランコっていうのはベネズエラの曲です。そして、吉田牧子フルートでお送りしました。どうもありがとうございました。